こんにちは。トヨタのマークです。今日はね、ハイエース乗ってます。これね、タブレットホルダーを、まあ、ハイエース用っていう感じで、まあ、一応ね、購入したんですけど、まあ、普段ね、エブリィで、まあ、使ってる NEC のタブレットなんだけど、前はっていうか、まあ、こんな感じで、これ前に紹介したかと思うんですけど、こうね、ちょっとね、今日スマホで撮ってるからね、片手なんですよね。で、まあ、こう、なんていうの、置いてたんですよ。で、こう、下にね、こう、滑らないマットみたいのを引いてやると全然大丈夫だったんだけど、それでもね、やっぱりこう、振動とかでね、こう、ガタガタ、パタッと倒れちゃったりとかするんで、ちょっと危ないんで、ホルダーあった方がいいかなと思ってつけてみたんですよね。で、意外とね、良かったですね。で、ちょっと今外すんだけどね。で、ここにね、今クッションつけたんですよね、ここにね。したらね、ここもね ですね。外しちゃったんですよ。当たるところがね、ここだと思ってたら、ここに当たるかなと思ったら、こっちだったんですよね。この、なんていうの、出っ張りっていうのかな。そこがね、こう、当たってるから、このシールちょっと剥がして、やって、こっちに、今、とりあえず、これをつけてやれば、まあ、コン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 しても大丈夫かな。で、重みでこう、下がるので、若干ね、こう、上向きにしてるっていうのかな。まあ、これ、ここで調節できるっちゃできるけど、このうまく、なんていうのかな、はまる場所があるっぽいんですよね。この壁、わかりますかね、カクってなっちゃって、だから、このはまる角度があるんですよ、ほら、カクッカクッっていう。そこでうまくはめてやる感じでやれば。で、あとクッションを、これ L のなんかね、フェンダーモールでつけてたやつなんだけど、それちょっと切れっ端ちょっとあったから、それつけてまして、まあ、いい加減だけどね。多分ね、ここがね、伸び縮みするんですよ、ここがね。ここがこう、伸び縮みするんで、まあ、ある程度、なんていうの、いろんな車種対応でしていいのかなと思って。で、この大きさがね、20センチだったかな、最大で。伸びるやつがね。で、11インチのタブレットでも問題はなかったですね。な感じかな。例えばスマホ、今スマホで撮ってるからスマホ出せないんだけど、スマホだと大体これぐらいになるのかな。どれぐらいですかね。これぐらいかな。大体 iPhone とかでもそれぐらいだと思うんだけど。で、それでもまあいけるかなっていう感じはありますね。で、ここ吸盤でこうパチッとこうやる感じになってる。まあ、大体わかると思うんですけどね。粘着力強すぎると剥がすのがね、結構大変なんですよね。で、前のやつもね、粘着強すぎて 結構ね、剥がすの大変だったんで。全体像っていうか、まあ、こういう風な感じで、こういう向きまで聞いたりするんですよ。要はその、下にね、プレートとか貼り付けて、剥がれないやつ貼り付けて、で、こういう直でダッシュボードの上に貼っちゃうと、なんつうの、エンボス状になってるっていうのかな、こうザラザラになってるから、こうつかないんですよね。だから、まあ、ガラス につけていいのかって話になるけど、まあ、その辺はちょっと まあって感じで。このネジを緩めてやると、こう、これぐらいの伸びぐらいになりますよって感じで。で、ここもね、丸型っていうのかな、球型っていうのかな、こういう感じのやつなんで、まあ、いろいろ動かせて、360度回して角度も決められるっていうような感じかな。この部分をパチッてやると、まあ、吸着するっていうか、そんな感じですかね。これで動かなきゃいけない。あ、これでいいかな。まあ、これでセットできましたと。
で、まあ、タブレットを、まあ、こうつけていく感じなんですけど、これね、カバーも買ったんですよね。まあ、一応、表面には、QH かなんかの、コードっていうのかな、それは貼ってあるんだけど、今までこう、カバーやってたからいらないなと思ったけど、まあ、剥き出しになるんだったらね、ある程度こう、ソフトカバーっていうのかな、まあ、あったらいいかなと思って、それもつけました。で、ちゃんとね、スピーカーの穴の位置とかも、あと、スイッチの凸凹の部分っていうかな、心とか、ちゃんとあります。ありますっていうか、ちゃんとなって。で、指紋認証もね、ちゃんとできる感じにはなるんだけど、若干ね、ここがかかり気味になるかなっていうのが気になったけど、まあ、それぐらいかな。あ、それとね、この充電のところね、ここの充電のところがね、引っかかるんですよね。ちょっと今言いますね。で、ここの、このケーブル挿すところ、ここは若干ね、当たるんですよね、ここの。だから、ちょっと切ってやればいいのかなって感じで、まあ全部切っちゃうとね、ベロベロになっちゃうと思うんで、うん、ちょっとカッターかなんかでカットすれば、ちゃんと入るかな。ちょっと片手やんのやりにくいんだけど、まあ入ってはいるかな。うん。なんせここがちょっと入れづらいっていうのがちょっと難点かなぐらいです。あとは特に問題ないですね。ジャストフィットで。で、ちょっと硬めなんで、硬めっていうかその、物が硬いとかじゃなくて、こう入れるのが結構ぴっちりだから、うん、結構入れるのは、最初入れちゃうときは大変でしたね。うん。で、まあ、それ外れちゃうことはないと思うんで、このカバー自体がね、ベローンっていっちゃったりとか、そういうことはないと思うんで、うん、それはなかなかいいんじゃないですかね。で、見た感じがちょっとね、スマホだとこれ、すごいね、手前から映す感じで。どうですかね、これぐらいで、まあ、目線になるのかな、ちょっと、どうですかね。うん、運転目線が大体これぐらいになるのかな。若干、なんていうのかな、うん、見えにくいかなっていう感じになるけど、もうちょっとね、やっぱ下げたいのもあるんだけど、そうすると、まあ、まあ、モニターも見ないけど、この辺のなんかね、エアコン、夏場とかがかかっちゃったりとかっていうのも出てきますよね。まあ、それぐらいかな。前が若干見にくいかなぐらいで、若干ね。まあ、でもいいんじゃないですか。で、まあ、前使ってたね、このスマホの置くだけ充電のやつね。まあ、これも、まあ、もったいないから使ってるっていうか、まあ、うん、ちょうどいい。まあ、これはね、手動なんだけどね。手動で閉めるタイプなんだけど。うん、で、オンオフスイッチ、ちょっと裏側にあるんで、ちょっと見えないですけど、オンオフスイッチがあったりとか、あと USB が2つ させて、ポケットが1個つく感じで、これで、まあ、充電しながらね、こっちやってる感じですね。そんな感じです。ね、ということで、またなんかね、ありましたら、ご紹介したいと思います。まあ、本職というか本当はね、エブリーなんだけどね、まあ、たまにはハイエースもいいかなって感じで撮ってます。では。